おはようございます。こんにちは。こんばんは。エクジャパンです。ですね、今日はエリザベス女王杯のね、展望しようと思うんですけどね。先週はね、G1 なかったんで、一周お休みさせていただいたんですけど、先週は危険な人気馬2頭上げて、その2頭がね、ワンツーフィニッシュするっていうね、天皇賞上段っぽくね、なんていうんですか、危険な人気馬ね、押した馬を頭に買っとけば当たるって言ったんですけどね、その2頭がワンツーフィニッシュで決まってしまったんで、本当に予想するね、面目ないですね、本当に。だからね、一周空いたということでね、少しでも、一周につながるね、展望をお届けできたらなと思うんですけど、今日もね、買った馬を中心に、詳しく解説したいなと思います。で、1番のラッキー指数なんですけど、ね、ディープインパクト80ストームキャットの黄金血統でね、この距離はね、この馬にとっても、この距離もコースもですね、ベストだと思います。ほんで、ビクトリアマイルの負けはね、距離云々っていうこともありますし、体重がね、輸送で減っていたんで、仕方ないかなっていうのもあるんですけど、休み明けでね、体重しっかり増やしてきて、感覚詰まってたらね、当日の馬体重もちょっと気にしないといけないかなと思うんですけど、オールカマー使ってきたから感覚も空いてるんで、ローテーション的にも問題なく、枠もいいし、今回前に来た馬がね、あんまりいないんで、外回りですけど、去年も条件クラスの身で2着に来てますしね、前走もね、G2 で言えばちょっと小粒なメンバーやったんですけど、ここは相手に2着にと健闘しているので、ここは切る要素はないと思います。でね、印だけちょっと僕まだ決めてないんで、ちょっと展望しつつ考えようと思います。で、2番のフーラブライトね、アナトミーにとってはこの馬買いやって多分思うし、僕もあるならここかなと思いますね。ただその、なんていうんですかね、京都得意でね、外回りも得意で、人気もなくね、美味しいとは思うんですけど、ちょっとね、やっぱりハープスターとジェンティルがいないっていうのを除いたら、かなりのメンバー揃ってると思います。でね、今年の春先のやつも金量で結構助けられたとこもあるんで、あとこの馬ね、体重の増減が結構ね、激しい時は激しいんですよ。だからそれもちょっと踏まえて、で、牝馬とか特にやっぱ体重見ないとわからないとこあるんで、で、冬馬なんでね、絞れない可能性もありますし、ただこの馬に関してはやっぱりさすがにちょっと減らさな、どうなんかなっていうのは、気になります。入れても3着かなって思うんですけど、僕は個人的にはね、もう切ろうと思います。で、3番のキャトルフィーユなんですけど、この馬もね、どっちか言ったら、3レターフォーメーションで入れて3着ぐらいかなって思うんですけど、この馬のね、特徴はその、オープンに入ってが前、3歳の時もそうだったんですけどね、なかなか崩れないですね。特にこの小馬になってからね、本当に崩れなくなってね、馬券買う身としては、安心し、ね、副賞券なら安心して、ね、買える馬やと思うんですけど、ちょっと距離が個人的には一波乱余計かなってね。内回りやったらね、この馬は比較的先行する馬なんで、で、ルメールさんに乗り換わりますしね、
面白いかなって思うんですけど、外回りなんで、もう何やかんやでね、開幕も6周目になったんで、そんなに先行馬ばっかり残るような展開にもね、なりづらいと思いますし、ここはね、僕はちょっと見送ろうかなと思います。勝っても3着ですね。で、オメガハートロックは、やっぱりその、2歳で、あ、2歳、まあまあ3歳か、時はね、まあそのまま2連勝で来て、で、2走、秋華賞、久々の復活やったんですけど、まだね、このメンバーでスリーも早いかなと思います。とりあえずね、来年向けてね、ビクトリアマラとかに向けて、牝馬限定の重賞なりでね、好成績残してから、もう一度この舞台に戻ってこれたらいいなと思います。で、ニューボールレコルトはね、前走、確かに位置取りの差っては感じましたね。最後はね、もうちょっと距離が長ければ、多分ヌーボーがね、指してたと思うんですけど、翌週もね、菊花賞、3分3秒、じゃあ3分1秒、ジャスト出るような馬場やったんでね。さあ、その前の週やったらね、もっとすごいタイム出てもおかしないやろうってね。その差やと思います。今回は、逆転可能やと思います。でね、もう特に、この馬に関してはね、語ることも、そんなないと思うんですけど、まあ、その、輸送だけですかね、問題は。その輸送、もともとジャバカップ出る予定だったんで、輸送して、輸送してってね、またいかんが、あかんのかいって感じなんですけど。ただ、その前走、体重増えてる分、ちょっとぐらい減っても、まあ、問題ないんじゃないかなと。ただ、まあ、一つ、ね、気になるといえば、ローズセイクスの時完璧な出来上がりで、秋華賞の時そこまでの上積みなく、まあ、これ以上上積みはね、このまま求められないと思うんですけど、そこからの出来落ちがないか、そこだけね、輸送をちょっと多く挟んでしまったんで、気になるんですけど、まともに走ればね、そこまで大崩れすることはないんじゃないかなと思います。で、名将マンボは完全にね、今回背水の陣ということで。これ2番人気、もうちょっと人気落ちるかなと思ったんですけど、今までね、京都では崩れることなかったんですけど、前走、ちょっとやっぱ体重のね、馬体重プラスがかなり影響したんじゃないかと思います。とね、もうこれは皆さんご存知だと思うんですけど、やっぱ鉄砲がね、あまりにも走らないので、今日叩き2走目の好走率のね、安定感は半端ないですね。だから、ただ確かにね、去年ほどの勢いはないんですけど、まあ言うても今年のね、ビクトリアマイルでも2着に来てますし、戦力でね、どっちか言ったら中距離、クラシック距離の方が成績残してたんですけど。マイルでもやれてるっていうことで、人生のね、前走と前々走の成績だけで評価を落とすのはちょっと僕は危険かなと思います。で、まあまあ、サンシャインはね、まあ、記念出走みたいな感じですかね。ここはちょっと、解説ちょっと省こうと思います。で、グレイスフラワーは、この3走前の信濃川特別のね、この1分59秒2っていうのは、もう十分ね、準オープンでもやれるようなタイムでね、一変して、そのまま新潟ね、勝って、オクトバーセックスもそのまま連勝したんですけど、やっぱショート数、スローペース、筋量も軽かったんで、さすがにね、去年のラッキーシスとはわけが違うと思います。ホエールキャプチャーはね、来週かなって思いますね。やっぱり来週のマイルチャンピオンかなって、個人的には、思いますね。やっぱりこの、まあ、東京やったらね、切ることできないんですけど、
京都が相性悪いっていうより、やっぱ僕も1個は長いんかなってね。やっぱ個人的には戦力戦8のスペシャリストのイメージなんで、ちょっとここじゃね、どうなんかなって言うと、海老名さん調子悪いんだよね、最近。だそれがね、まあ、岸の調子はうんぬん、やっぱりそのね、札幌記念3着、府中牝馬3着で来てるのに、ここで10番人気っていうのはね、キャトルフィーノが人気してるっていうのは、まあ、皆さん考えてること一緒なんかなと、僕は思います。ウィルシーナ迷ったんですけど、今回ね、行きたい馬がいないので、まあ、この馬参加かな、入れても。行きたい馬がいないというか、先行しない馬もほとんどいないんで、でね、人気どころが中段にいるので、間違いなくね、今回にかけて言えば、ウィルシーナをマークしてレースを運ぶっていうことはないんで、かなり楽に進めると思うんですよ。となったら、一概にね、切るのはどうかなと思います。レッドリベールはね、前走結構押したんですけど、やっぱり牝馬って一回崩れてしまったら、ね、立て直すのに時間かかるというかね、ダンスイザムードでもそうでしたし、けどね、一回崩れてもそこから復活するっていうことはね、ありますので、僕的にはね、そんなに焦って出さなくてもね、一回ちょっとリフレッシュさして、関西のね、京都牝馬ステークスとかね、そういうとこからね、指導するのもありやったんかなって思うんですけど、愛知杯とかね。ちょっとここは僕は見送ります。湘南パンドはね、前走があまりにも、ね、騎手も言ってたんですけど、まあ確かに出来すぎ感は否めないですけど、まあまあ、それでも、あの競馬したら、3着は外さなかったですよね、さすがにね。で、まあ、この人気は前走の位置取り展開ね、時計面踏まえてね、時計面の開幕2周目ということもあってね、まあまあ、すべてにおいて、いい条件が整ったということでね、今回はそういうわけにはいかんやろうという人気の表れやと思うんですけど、まあね、前走ほどうまいことはまるかって言ったら、まあそれはどうなかって思うんですけど、まあね、ハープとね、ヌーボーともども世代交代ここでするんやっていうね、面も踏まえて、前走はね、危険な人気馬に挙げたんですけど、今回は三角評価入れときたいなと思います。声乙女もね、結構京都得意なんですけど、ちょっとね、オープン入ってからもう一つ厳しいかなっていう感じがします。サングレアルは前走僕的には頑張った方かなと思います。前走も確かね、印入れてたと思うんですけど、やっぱりこのフローラステークスのタイムがね、歴代のフローラステークスのタイムでもかなり上のね、タイムで、やっぱりさすがビアハイジの子供やっていうことで、ただね、今回はその後ろに行く馬があまりにも多いんで、そういうね、馬と互角以上にやれるかって言ったらちょっと怪しいっていうね、外回りはいいと思うんですけど、もうちょっと前に行く馬ってハイペースになったらね、このまま出番あると思うんですけど、ちょっと他は厳しいんじゃないかっていうね、思います。ディアレアマトレはね、人気してないですね。お母さんもね、別に京都で走ってないことはないんですよ。結構東京のイメージ強いですけど、ねえ、母、金塊
亀戸ディアナロビアの子やったら京都走らないこと全然ないと思うんですけどね。去年はね、あのラキシと同じ条件の身で来たんですけど、さすがにちょっとここではまだ早かったなと思うんですけど、今年に来てね、重賞2勝とね、いよいよ本格化してね、初めて G1 のチャンスがやってきたかなと思います。ただね、そのまあけどね、この馬に関してはね、前走展開面にそんなによくなかったけど、よくはあそこの位置から届いたなと。これはもう完全にね、去年とは違う、今年はやれるんだっていうね、現れやと思います。買う人にとっては、湘南パンドラしかり、ディアデラマトリしかし、かなり美味しいと思いますね。スマートレイヤーはね、今回こそ危険な人気馬に指名したいなと思います。で、その理由が、確かに去年秋華賞2着来てるし、京都の相性も悪くはないんですよ。ただこのエリザベス女王杯が内回りやったら僕あると思うんです、全然。ただ外回りやったらどうなんかなっていうのがまず一個気になるのと、もともと僕は秋華賞の時でも距離どうかなって思ってたんですよ、正直。でそこからちょっと短い距離で前線してたんですけど、ここに来ての2200は僕どうなんかなってすごい疑問に感じます。もう距離長いとしか正直思ってないので。で同客のね、足の馬もいっぱいいますし、まあ前走展開面の割にはね、やっぱりその実績はの、ね、実力発揮したっていうふうには思うんですけど、この出遅れ臭い多いというのも一つ気になります。今回出遅れたらね、もう展開的にも多分厳しいかなって思うんですけど、一番は距離の不安があると見て僕は切ります。ブランネージは前走よく頑張ったと思います。だからただね、その前走は僕このままかなり押してたんですけど、前走ね、内回りのね、左内枠やったから、展開的にもかなり位置取り的にもね良かったんで、もうちょっとやれてよかったかなって個人的に思ったんですけど、まあ、今回大外に入ってまあまあそこまで影響はないと思うんですけど、ここで構想するんやったら3着以内欲しかったなっていうのが個人的な感想です。アロマティコア、やっぱりね、平坦で走りますよね、この馬。平坦ならでは、まあ吉馬でも走ってますけど、平坦のアロマティコア僕切るのはちょっと怖いかなって思います。頭もどうなんかなって思うんですけどね。京都の G1 は2つとも3着に来てますし、人気的にも買う人にとっては美味しいと思います。でね、まあこんな感じで7頭を印入れたんですが、個人的に一発踏まえての、俺白三角ばっかり入れたんかな、そんなことないんかな、マンボはもう頑張ってくださいっていうね、期待込めての、黒三角で、ディアデラマットレは1着、ちょっと人気どころじゃなくて1着開けるならこの馬っていう意味の星三角。もうヌーボとラキシさ、個人的にはほぼ同じ評価なんですけど、ラキシスの方を取ろうかな。けど印的にはまあまあ、一応コーツつけてますけど、もうほぼ本命に近い対抗に入門レコルトをします。で買い方なのですが、
ちょっと一回どんな感じか試してみます。かなりこれは点数多くなるのは分かってるんですけど。だからヌーポとラキシスの二頭軸マルチをまあまあね、全然ありやとは思うんですが、これはかなり点数多くなると思うんですよ。ね。さすがにここまではね、まあ、ほとんどトリガー面もないんですけど、まあ、僕の、ね、今までの予想スタイル見ていただいたら分かるんですけど、さすがにここまではね、手伸ばさないので、もうちょっと落とそうと思うんですけど、結構落とす難しいですね。どれも1着ありそうなね、白三角つけた馬。けど、絞らなくて買うなら、僕なら、この買い方に、まあ、ディラデラマトレか、まあ、ここのうちの3頭、どっか行こう。まあ、マンボかヌーボーリコとかどっちか消す形で、きます。まあ、こんなんでね、ディラデラマトレ頭こらえてね、2着アロマティコ、2着ディラデラマトレ、3着アロマティコとかね。こんなんなったらちょっと悲鳴上げレベルなんですけど、1680が一番人気ない。あ、ビルシナとかね、来られたらちょっと悲鳴上げちゃうレベルなんですけど、それも踏まえて、1番6番、あ、1番5番両軸マルチもありかなと思うんですけど、ちょっと絞っていこうかなと思います。アロマティコは僕3着固定に絞るならし、します。ビルシーナの3着って結構怖いですけどね。湘南バンドラかな。ああ、けどこの買い方したらちょっとかなり危険かなと思うんで。ああ、どうすかね。けど俺、ヌーボレコークの頭もちょっとどうかなって思うんですけど。これくらいかなって思うんですけどね。頭こういうとこが怖いかな。アロマティカはもうちょっと3着もだけにしようと思います。ビルシーナもう3着だけ2枚残りで程よく残ってっていうぐらい。これで60通りですね。これなら一応富み紙はなくなるんで、まあまあ最低でも、まあまあ最高でもですかね。最高でもこれぐらいかなって思います。こっから絞るなら、湘南バンドラ、けどかなり怖い買い方です。まあヌーボー消すなり、まあボー消すなりで減ると思うんですけど、まあ、どんだけ買ってもこれぐらいですかね。もしフォーメーションじゃなくて、二等軸マルチを流しでしたら、けどヌーボも一概にね、どうなんかなっていうのはちょっと感じるんですけど、これ30通りなんですよ。まあまあさすがに鳥が見えないですけど、やっぱりね、ある程度硬い馬券になっちゃいます。まあエリザベス自体がね、そんなに硬い馬券、まあ硬い馬券になりがちなんで、あれなんですけど、僕ね、一回、時です。今ちょっと名前出てこないですけど、ブエナが3着の時の、あの時の100何、200万、ほぼ200万馬券のね、大逃げ2頭が残ったんだけど、2歳チャンピオンとね、札幌2600勝ってその前挑んできた馬のね、大逃げワンツーフィニッシュの見てるんで、あんなんだったらもうね、どうしようもないんですけどね。まあまあ、けどそこまでビルシーナが逃げるかなっていうね、そこまで一発ね、かけるかっていうのもどうかなって思うんですけど。まあ、二等軸マルチなら僕ならこういう方します。まあ、ワイドやったらさすがにそんなつかないですね。1号。
ワイドで買うんやったら僕、ね、19とか56の買いますね。こちらに5000円とかね。まあ、お金ある方は1万円とかね。でちょっと穴どころを狙うのは、例えば115。こんなん美味しいですけどね。買う方にとっては。これがね、55とかになってきたら、かなり落ちるんでね。8.4 から9.1。115とね、118に、各1000円とか。ね、110でもこんだけつくんですね。510でもこんだけつくんですね。週刊賞ワンツーフィニッシュ。あ、ビルシーナか。あ、ごめんなさい。失礼しました。12ですね。ああ12やったらまあまあさすがに落ち着きますよね。うん、50に4点とか 5.0 おかしいな思って。そりゃそうなりますよね普通はね。うん、まあまあ、こんな感じで、まあラキスはね、もう僕 G1 取るならこれで最初で最高かなって思います。まあとりあえず馬体重減ること減らへんと思うけど、これで減ったらちょっと僕は逆に怪しいかなと思います。ちょっとね、牝馬だけはやっぱりどうしても馬体重本当は見たいんですけど、一応ね、その見てから展望するっていうわけにはね、動画撮る以上いけないんで、馬体重抜きで、こういう予想にしようかなって。馬体重次第ではね評価を落としますけどね、もし馬体重がね普通であれば、こういう印でいこうかなって、先ほどお伝えした、買い目でいこうかなって思います。で、来週のマイルカップはね、マイルチャンピオンカップは僕は見に行きますので、もうちょっと中身詳しく一頭ずつ解説したいなと思います。では、この会話ね、この辺で終わりたいなと思いますので、ご視聴ありがとうございました。